はい、こんにちは。こんにちは。ビーアワセルブズ代表の西村淳一と西村文子です。はい、こんにちは。まあ、4月にね、入って、まあ、来年度何しようかなってのを考えてるんですけど、文は何かしてるんだ。ぜひね、一回キャンプに行きたいなと思って、そう。まあ、昔からね、好きで、いろいろ連れて行ってもらってたんだけど、うん、今年からこう自分で行くっていうのをねちょっとやってみたいなと思って、うん、まあ、初心者雑誌とかねそういうのを見たりとかね、うん、時期を決めて行くっていうのをやりたいなと思ってる、ね、そう、まあ、だからその計画をねちょっと立てようかなと思って。おお、そうなんだ。で、なんかやってるかっていうと、まだ何にも。なんとなくこの時期に行こうかなって決めてるとか。8月だよね。やっぱり休み取りやすいなとかね。まあね。自分の計画っていうか年間計画。ある程度ね、1年間この時期何して、この時期何してっていうのは大体わかるじゃんね。うん。だからそれに合わせて、まあ、8月がいいななんていうね、思いでちょっと考えて。まあね、先に時期決めてやればなんかそこに合わせてね、うん、なんか始められるし、うんうん、ついついなんか仕事が暇になったらとかこう一段落したらなんかしようみたいなね感じで計画立てがちなんだけど休みの時期なんてもう決まってるわけだし、ね、うんうん、先に決めちゃった方がいいのに、うんうん、そうそう、だからお盆の時期とかね休みやすいけど人いっぱいだなとかさ、うん、そういうのがあったりするから、うん、でもまあ、でももしお盆に行くんだったらどうするのとかね、うん、だからそこでフラフラ考えてるぐらいならじゃあお盆に行くぞって決めればいいわけだよね、うん、決めて計画立ててどうしても行けなかったらしょうがないにしても、うんうん、やっぱりその方がやりやすい、うんある人はあの土日の週末の予定を水曜日あたりから決めたらいいっていう話をしてましたね。そうなんだ。そしたらその水曜日から調べ物して予約するとかね、店どうなったって調べて、それで満足した土日が送れるっていうことで、まあ、やっぱ事前に決めちゃってから予定組むっていうのはやっぱ大事だよね。まあ本当に来年度何やるか、まあそこの場所によってはそのいつ決まるかわからないんですけど、やっぱ新年度始まって4月の半ばぐらいには大体年間でどんなスケジュールかなっていうのわかるし、まあ場合によっちゃね、その去年とほとんど同じような流れだったら、この時期に休めるだろうなっていうのはわかると思うんで、そこで何するかなっていうのもあらかじめ決めちゃっておくのがいいかもしれないですね。そうやって年間計画を立てて、なんか自分がワクワクするというかね、やりたいことがやるっていうなんかスケジュールを立てていくこと、うん、なんかそういうのがいいかもしれないですね。本当に仕事にかまけて、ああ仕事が楽になったらどっか行こうじゃなくてね、あらかじめ行くっていうのを決めちゃっておくことが、もしかしたらなんかもっと仕事のやりがいが出るかもしれないし、モチベーションが上がるかもしれないですね。はい、ということでね、まあ、年間スケジュールを立ててみましょうと、まあ、先に自分の予定決めちゃいましょうというような、なんかそんな話をしてきました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。